こんにちは、浜野です。ギター上達のヒント、今日は曲の理解を深めるための練習法というテーマでお話ししていきます。はい。で、まあ、具体的にね、どういう風に弾いていくかっていうとですね、これは、まあ、例えば、まあ、一つの曲があります。はい。で、その時に、まあ、当然ね、全部、その楽譜を見ながら、一個ずつ音を確認して練習していくということが、最初なんですけども、で、ある程度、その全体の流れがつかめてきたら、はい。例えば、メロディーだけを取り出して弾いてみる。ね。あるいは、低音だけを取り出して弾いてみる。ね、で、またもちろん伴奏だけを取り出して弾いてみるというような感じで、その音の役割ごとに分解して弾いてみる、ね、そういう練習法を、まあ、やってみましょうっていう提案なんですね。で、まあ、もちろん曲によって、そのこう作り構造っていうのは違いますから、ね、まあ、メロディーはどんな曲でも大体はっきりしてると思いますけども、ね、この低音と伴奏なかなかちょっと区分けしにくいとかいう場合もあるかもしれませんから、そういう時はまあ、ね、その低音と伴奏を取り出して弾いてみる、一緒にね弾いてみるっていう感じでも構いません。あるいはバッハなんかのね、こう対位法で作られてる曲だったら、要するに上の、まあ、いわゆる上声部だけ弾いて、下声部だけ弾いて、内声だけ弾いてっていう形でね、そういう形で取り出すというのも一つの方法です。ね、ですから、まあ、これは指使いの練習にはあまりならないんですけども、その曲の構造を理解するという上ではすごく重要なポイントになってくるんですね。で、特にその、まあ、ギターの場合独奏のね、あの曲、独奏曲いっぱいありますから、独奏で当然一人で練習するわけですけど、ね、そうするとメロディーと伴奏が結構ごちゃごちゃになってね、なんかすごく、なんて言うんでしょうか、整然としない弾き方をしてしまうっていうことも、まあまあ往々にしてあり得るんですね。ですからそういう風にならないように、ちょっとそのパート分けね。で、まあ昨日もちょっとアンサンブルの話で言いましたけど、独奏っていうのは一人で行うアンサンブルなんですね。はい。ですからそれをこう理解するためにも、要するにこう各パートを分けておいてね、ここはメロディーパートの、ね、人の役割ね、でここは伴奏パートの人の役割ってね、その役割をはっきり分かっていて、で自分の中ででも、まあ、そのアンサンブルをするような感じで、独奏をすると音楽的にはグッとレベルが上がってきますからね。そういう意味でも、すごく、ね、こういうパートを分ける、ね、こう役割を分けて、取り出して練習するということはね、非常に重要です。で、さらに、慣れてきたらですね、まあ、例えばですけども、メロディー、まあ、そうですね、まず例えば低音とか伴奏を弾きながら、メロディーは声に出して歌ってみる。まあ、いわば弾き語りみたいな感じですね。はい、そういう練習をしてみるのも非常にいいです。ね、これも要するに独奏って一人何役もする、二役、三役ってするわけですけど、ね、そういう感覚を身につけるのに、弾き語りのような感じで伴奏だけを弾いて、メロディーは声に出して歌ってみる。こういうのも非常にその音楽性を発達させるのには役立つはずです。ね、でさらに、これはもっと難易度上がりますけど、メロディーを弾きながら低音を歌ってみるとかですね。あるいは、歌える範囲で構いませんから伴奏を歌ってみる。まあ和音なんかはなかなか全部歌いませんからね、それはまあ一番上の音だけ音程取って歌うとかね、そういう感じでも構いません。ね、まあいずれにせよね、その各パートの、まあ動きをよく把握して弾いておくっていうことが大事なんですね。で、まあ、ただそうは言ってもなかなかね、最初はこれ結構難しいです。実際やってみるとね、だいぶ苦労すると思いますけど、でもまあそれだけのね、苦労するだけの価値はあるので、ぜひぜひやってみてほしいなと思うんですね。で、まあ普通に考えるとですよ、ね、独奏っていうことはその一人何役ものことをまあ行うわけですよね。自分一人で行うわけです。でそれがある程度でも弾けているっていうことは、分けたら分解したらもっと弾けるはずなんですね。ところが実際にはなかなかそうはいかない。というのも、なぜかっていうと、それは指使いをメインに練習してるからなんですね。指使いをメインに練習してると、そんなパートを分けるよりはもう全部塊で見て、ね、やる方が、まあ練習としてはやりやすいということになるんですけども。ね、だから、その塊のその指使いで練習してると、全部は弾けるんだけど、ね、今度分けると何が何だか混乱して弾けなくなってしまうっていうね、いうふうなことにもなります。でも普通に考えるとこれおかしいはずなんです。ね、その二役三役ならできるのに、一役ずつに分けたらできないっていうのは普通に考えると変なんですね。はい、だからまあそこをねちょっとバランス取って、指使いだけじゃなくてその曲の構造とかね、そういったところの理解を深めるためにも、こう分解して弾けるように、ね、分解しても、
全て一緒にでもどっちでも弾けるようにしていくっていうのがねやっぱり大事ですの で, で、まあ、ちょっとね時間もかかる練習法ではありますが、ぜひぜひやってみてください、ね、その本当にこう曲の構造の理解、音の役割の理解、こういうのが進むと、音楽性上がってきますしね、で総合的な音楽の理解深まってきますので、ぜひぜひね試してみてくださいね。はい、ということで本日は以上となります。最後までお聞きいただいてありがとうございました。